はい、レオンチャンネルです。開閉装填デラックスドア銃のまずはドア銃を紹介しました。今回は付属のデラックスシフトかシフトテクニックを使ってデラックスドライブドライバーで音声確認していきます。ではタイプテクニックに変身します。変身おー、ちゃんとテクニック専用音声が鳴って、ディスプレイも T ですね。タイプテクニックの待機音声も聞いてみましょう。今回はなんかちょっとドラマチックな体験音声ですね。ではシフトアップ、フルスロットル、さらにフォームチェンジ、ドライブタイプワイルド、タイプスピードにフォームチェンジ、ではテクニックに戻して、ドライブタイプテクニック、ベガスにタイヤ交換、はい、いつも通りフォームチェンジもタイヤ交換も問題なくできましたね。ただタイプテクニックがベガスを使うとちょっと怖い感じになりますね。フォームチェンジ系シフトカー以外でのドア銃との連動をまだやってなかったので、それもやりましょう。まずはテクニックからキャブにタイヤ交換、変身、そしてドア銃に装填、はい、ちゃんと連動してタクシーの文字が出るんですけど、なんかサウンドがチーンチーンチーンって感じでしたね。これは予想外にいい連動ですね。次はブレイクガンナー、あ、やっぱり今回もフォームチェンジ系はエラー音声ですね。はい、ということで開閉装填デラックスドア銃に付属のシフトテクニックを紹介しました。フォームチェンジ系シフトカーですから、ディスプレイの表示以外に待機音声も変わりますし、ただやっぱりブレイクガンナーでは専用サウンドなしでした。以上、シフトカーシリーズシフトテクニックの音声確認レビューでした。
変身。